皆さんこんにちは。株式会社黒の現役デザイナー兼社長のボブです。本日は Photoshop 編第5回目で訴求文言の作成&編集についてお話ししていきます。前回の訴求軸の動画の後編でクリエイティブを作るときにワイヤーフレームをクリエイティブの依頼者から送ってもらうみたいな話をしましたが、ワイヤーフレームを作成されるビジネスサイトの方は訴求軸を詳しくターゲットの利用者に伝えたいので、バナーに入る訴求文言がバナーに入らない場合が結構あります。訴求文言以外にもクーポン情報やキャンペーン期間などの情報も掲載しないといけない場合もあったりします。そのような時に全部の情報をそのまま入れようとしても文字が小さくなって目立たせたいところが目立たなくなってしまい、訴求力が弱くなってしまうので、そんな時はメインの訴求ポイントが何かを考えて自分で文章を構成し直すようにしましょう。ここからバナー制作で実際に来そうな例をご紹介するので、視聴者の皆さんはどこを削ってどこを残すべきかを考えてみてください。訴求文言、サブ訴求、サイズ。10秒間待つので何を削って構成し直すかを考えてみてください。はい、ストップです。ではまずそもそも文字を構成しなかった場合のバナーレイアウトを紹介してみたいと思います。今回はメイン文言以外にサブ訴求の 20% オフクーポンがついているので、メイン訴求とは分けてこのクーポン情報も目立たせてあげる必要があります。合わせて訴求をサポートするための画像を配置するとなった場合、このようなバナーレイアウトになってしまいました。バナーを構成する文字要素と画像がキツキツでどこも目立っていません。遠くから見た場合、テキストは細かすぎて見えないですし、画像も小さくて何のためのバナーか分かりません。つまりこれは弱いクリエイティブなわけです。で、ここからメイン文言を構成したバージョンを作成していきます。文言の構成の仕方は簡単で、余計な単語をどんどん削除していきます。まずこのバナーは何のためのバナーなのかを改めて考えてみてください。今から作るバナーは2021年に氷ネイルが流行っているから利用者の方ぜひチェックしてみてねということを宣伝するためのクリエイティブです。この考えをもとに2021年夏本番、これがなくてもネイルのバナーだとわかります。あとはインスタで話題の、これがなくてもネイルのバナーだとわかります。では次に氷ネイルまとめ、これを削除してみるといかがでしょう。何のためのバナーなのかわからなくならないでしょうか。つまり氷ネイルまとめはこのバナーを成立させるために残すべきワードということです。ただ氷ネイルまとめだけだと訴求力としてどうでしょう。 20% オフクーポンもついているのですが、そもそも氷ネイルとは何かがわからないユーザーからすると何のこっちゃなので、氷ネイルまとめの訴求力を強くするためにインスタなどの SNS でとっても流行っているからチェックした方がいいや、氷ネイルを知らない人時代遅れのようなテキストを追加すると訴求力が強くなります。このように文言の構成はまず一番大事な訴求文言を見つけて、次にその訴求文言を盛り上げるように文言を構成していくと強いクリエイティブを作ることができます。次回は訴求文言の構成と同時並行に進めたい配置、レイアウトについてお話ししていきたいと思います。それではご視聴いただきありがとうございました。高評価とチャンネル登録、その他質問があればコメント欄までお願いします。以上、僕でした。皆さん楽しいデザイナーライフを。バイ。